されました。国家財政の経理及び国有財産の管理に関する調査のうち、外務省、厚生労働省及び防衛省に係る経理等に関する件を議題といたします。浜口君から発言を求められております。浜口誠君。委員長。立憲国民新緑風会社民の浜口誠でございます。決議案のですね、提案の前に一言、先週末から続いております九州地区のですね、豪雨に関して申し上げたいと思います。先週末からですね、九州の方で非常にですね、集中豪雨が続いております。この集中豪雨でですね、亡くなられた皆様にですね、心から哀悼の意を申し上げたいと思います。また被災されました皆さんにですね、心からお見舞い申し上げたいと思います。明日、明後日とまだですね、豪雨が続くということが想定されておりますので、ぜひ九州地区の皆さんにおかれましてはですね、命を守る構造にですね、ぜひしっかりと取り組んでいただくとともに、これ以上ですね、被害が広がらないことを心からですね、もう願うばかりであります。まずその点、冒頭に申し上げたいと思います。それでは私の方からですね、決議案につきまして提案をさせていただきたいと思います。私は自由民主党国民の声、立憲国民新緑風会社民、公明党、日本維新の会及び日本共産党の各派共同提案による防衛省の経理に関する決議案を提出いたします。案文を朗読いたします。防衛省の経理に関する決議案、内容は内閣は本決議を踏まえ、適切な措置を講じ、平成30年度決算審査措置要求決議と合わせ、その結果を参議院決算委員会に報告すべきである。陸上配備型イージスシステム、イージスアシュアの配備に関するプロセスの停止について、弾道ミサイル防衛能力の抜本的向上のため、平成29年12月の国家安全保障会議および閣議において導入が決定された陸上配備型イージスシステム、イージスアシュアについては、ブースター落下地点等の技術面や安全面での確認が十分に行われないまま、配備計画が開始された。イージスアシュアの配備候補地からの配備に対する懸念や反対意見が示されている中で、令和2年6月に防衛省は技術的な課題を解消するには、相当な費用と期間を要することが明確になったとして、配備に関するプロセスを急遽停止、断念した。政府は配備停止、断念版のプロセスの検証を行い、配備候補地となった地方公共団体、地元住民等にここに至る経緯や今後の対応を丁寧に説明するとともに、イージスアシュアにかかる埋没費用を正確に把握し、可能な限り低減させるよう、日米間で十分に協議すること、以上でございます。何卒委員各位のご賛同をお願いを申し上げます。ただいまの浜口君提出の決議案の採決を行います。本決議案に賛成の方の起立を願います。全会一致と認めます。よって本決議案は全会一致をもって本委員会の決議とすることに決定いたしました。ただいまの決議に対し、河野防衛大臣から発言を求められております。河野防衛大臣。ただいまのイージス・アショアの配備に関するプロセスの停止についての審査措置要求決議につきましては、ご指示を踏まえ、適切に対処してまいります。本日はこれにて散会いたします。